こちらが今日公開されたオンライン診療車です。中心地に医療機関が集中している須崎市は、住民の高齢化などにより遠方から通院するための交通手段が課題となっています。オンライン診療車は看護師1人を乗せて患者の自宅や公民館などを訪問。オンラインでつないだ医師の指示のもと、看護師が聴診器を当てたり血圧を測ったりして診察を受けることができます。今日は新城くんがお医者さん役となり、楠の瀬市長を診察するデモンストレーションが行われました。今日はよろしくお願いします。上が125、下が80です。脈も落ち着いているようです。お薬がちゃんと効いてるみたいですね。対象は須崎市内に住む人で、交通手段などの問題で通院が困難な人や、かかりつけ医からオンライン診療に適すると診断された人などです。診察は毎月第1・第3水曜日の午後1時間程度で、須崎黒潮病院と光陵病院の医師が交代で行います。今後は国の交付金も活用しながら、来年再来年と服薬指導とか参画医療機関も増やしていきたいと考えております。オンライン診療車は来月2日から運用を開始します。